やっていくか。お、インポスター来てたじゃん。誰だ。私たちのことは気にしなくていいよ。ゲームに集中して。私たち。よう霊夢、遅くなった。大丈夫、まだ始まったばかりだから。とりあえず私たちが来たからには完璧にサポートしてあげるから、大船に乗ったつもりでいなさい。なんとか言いなさいよ。なんとかって言われてもな。とりあえずキルクール明け次第即キルしなさい。めちゃくちゃ上から目線。死体も出なかったのでスキップスキップ。さてここからだな。あ、下から行くのか。ということはエレクトリカルでキル狙う感じか。いや、そういうわけじゃないんだな。じゃあどういうわけ。序盤は視認されて白を稼ぎに行こうと思ってな。つまり相方の出方待ちってことか。キル威力の低いやつね。まあそうかもな。相方の出方次第じゃ一手でにインポスター捕捉されることもありえるからな。まあ出方を見るのも悪くないけど、視聴者はキルするところを見たいと思っているはずよ。そうなんだろうな。ただ今回は相方の出方を見つつ議論から勝ちに行きたいと思っている。そういう意味でも言葉には慎重になるつもりだ。あ、ごめん、今笑うとこ。いや、結構真面目に言ったつもりだな。ほらほら、あんたがひよっている間に相方さんは気にしてるわよ。じゃあ俺は少しゲームに集中するから、あとは任せた。はい、投げられました。お、相方さん、シールドできるですか。ナイスですね。視認情報的にオレンジ、茶色が同時に死体発見みたいだな。おいおい、あのチキン最終カフェとか言ってるよ。まあチキンはチキンですから。あ、青が落ちましたね。お疲れ様です。状況をまとめると、青がシールドで死亡、オレンジ、茶色が同時に死体発見で、チキンは最終カフェ。水色と視認し合っているとか恥ずかしい白浴びしてたな。何がぐましい努力。実践の視認情報から水色がアドミンへ。赤も確かアドミンいたな。他はどんな感じかな。あ、そういえばカメラついてたな。誰が見ていたんだ。お、どうやらピンクが見ていたようだな。そうすると左いたピンクは紫視点弾けるか。そういえばさっきのターン終わり際、黒と白が上本側からカフェ入ってきてたな。あれ、紫どこ行った。そういえばエレキで見た後右行ってたような。ピンクはカメラ情報からオレンジを黒目に見ているようね。けどこれはおそらく相方のベントキル。詰めれば詰めるほど相方が白くなっていきそう。相変わらず白アピに必死だこと。そんなに白稼いで意味あるのかね。これが後々ボディブローのように効いてくると言いたいんじゃないかな。ボディブロー、頭だけじゃなく手動かせよ。インポスターなんだから。個人的に考える紫視点のグレースケールはピンクが最白、ついで白と見合っているグレー水色、茶オレンジ、グレー水色、茶オレンジでそれぞれ2ローの可能性はあり。次に白、黒キルしている時点で完全に白と見合うことはほぼ不可能だと思うが、最終位置カフェ上ボンにいるのは若干白目。ただ右にいる時点でベントの可能性を追ったら黒にたどり着く可能性はある。あとは米で完全浮き位置の紫がサイクロかなとは思っている。あなた今自分がインポスターだということ忘れてないよね。あ、そうだった。カメラ目線の話ってそりゃそうだろ。ピンクがここでカメラ以外の情報を出してきたら疑いたくなるわ。オレンジからすれば疑われたくない気持ちはわかるけど、死体の近くにいる時点で疑惑が晴れることはないんだから、むしろ受け入れなさい。思考がクルーになりきっているな。むしろ自分がクルーメイトだと思い込んでいるまである。え、私クルーだよね。いや、お前今回インポスターだぞ。え、そうなの。ちょっとクルーをキルすることができるクルーメイトだと思ってた。思考回路がすでに人材。我が心と行動に一点の曇りなし、全てが正義だ。唐突なジョジョネタやめろ。けどまあどちらも白い地に入れているようだから、ここで釣られる心配はなさそうね。キルもせずインポスターだとバレるのはそれはもはや才能。白から茶に白って出るか。まあ出ないわよね。白が上、矢が下なんだから逆なら出るだろうけど、そこらへんかな。こういうことあるからアモンズアスやめられねえんだよな。こりゃ勝ったかな。唐突なネタバレ。ネタバレを恐れないスタイル。しかし相方さんすごくいいキルトをしたわね。どこかの誰かさんに見習ってほしいくらいだわ。次くらいはさすがにキルしてくれるんじゃない。次キルしなかったらひよっているってレベルじゃねえな。虫への圧がすごい。圧はかけなきゃ意味ないでしょ。ピンク、白からオレンジが黒い地に上がるのは結構美味しい。じゃあ美味しくいただこうぜ。
投票、忘れんなよ。あ、なすってきたな。自分の手は、汚さない。正々堂々、勝負しろ。正々堂々勝負したら、釣られて終わるんだよな。今回、釣り入れるのは、村視点結構怖かっただろうし、スキップになって、一安心。さあ今度こそ、キルしていきましょう。おい、霊夢。自分の進路を断つのも、作戦のうちか？そう、これも作戦のうちなのだ。クスクの進行妨害と、狙った獲物は逃がさないという、確固たる意志の表れなのだ。狙った獲物？ピンクだな。急に出てきたな。でもそう、今回の狙いはピンク。前の会議で、キルに確実に関われないピンクを、まず真っ先に落とす。だから、ピンクの近くをキープしながら、キルクールを貯める。で、どこでキルするんだ？エレキか、左当たりかな。いやもう溜まったし、すぐやろうぜ。一瞬決まったら中野、中学生男子みたいなこと、言ってんじゃないわよ。だからストレージで待つ。なんでストレージ？ピンクが来る可能性が、高いからね。え、なんでわかるの？それは後で説明するわ。容疑者二人、ここは無視。リアクターで、左寄せ。ああ、ピンク会いたかったよー。絶対会いたくないか。キルチャンス。ごちそうさまでした。あとはとっとと逃げる。カメラついてたけど、相方が見ていたようだからバレる心配はなさそうだな。随分早い発見だな。発見者はオレンジか。ああ、オレンジならありじゃね。最悪セルフを得るし。で、ピンクがストレージに来る可能性が高いってなんでだ。あ、そのことか。それはね、ピンクが左にいて、初手キルの時はカメラ。今回カフェからまっすぐ下へ行ってた。妨害で扉が閉まっているのに、右へは行かなかった。タスクがあるにしても、わざわざ扉が閉まっているのを、待って、右へは行かないだろう？それはまあ、そうかな。で、どうするんだ？カフェで浮いてるぞ。正直に話す。はぁ？アホなんですか？自白でもするんですか？ちょっと落ち着いてマリサ。浮いているのなら、その可能性ごと受け入れるってことよ。受け入れる？まあ、見てて。情報は、正直に出す。可能だったことを受け入れる。経路を説明する。情報を出す。え、これだけ？そう、これだけ。おう、簡単でしょ。簡単っていうか、紫にエレクトリカル前で、見られてるんじゃ。あ、あれは無理。クルーの視界じゃ、私まで見えない。だからこそ、大胆に嘘をつける。正直に話すとは？またなすりつけですか？好きですね。私の予想だと、オレンジのセルフ通報なんですよね。おや、記憶力ゼロなのかな？釣り欲の低い村は、楽でいいな。あれで釣られなかったことに、感謝するんだな。さてさて、富士用リーチに入ったことですし、あとは相方にお任せしますかね。丸投げは上等手段。いやしかし、釣られなかったのは謎だな。ほんとだな。あそこはオレンジ釣り一択なのに。お前も用リーチなの、忘れてね。私のような、健全なクルーを釣ろうものなら、先般ものだぞ。よくよくがみじんこの霊夢に、何を言っても、もはや無駄か。何を言ってるんだマリサ。私の記憶力は IQ200 レベルだぞ。子供の言い訳のようでくさ。あ、水色見てると安心する。心に何か重い病を抱えてるのかな。ああ、私
とり水色の癒しの時間を邪魔したのは誰だー。む、黒か。7人二郎盤面で確証もなくするわけにはいかないな。むしろ確証しかない。レンジのセルフだって。むしろセルフだろ、これは。初手切るから通しての容疑域だぞ。断水でいい。自分がしたこと覚えていないんだね。初手切るから考えれば、オレンジ、茶、紫が筆頭候補。右とアドミンにいた、白、黒、赤まで容疑域。左にいたピンク、エレクトリカルにいた、私、水色はそもそも除外。なのでオレンジが指認されてない時点で、サイクロ候補の筆頭。つらない意味がわからない。要するに、2キル目を詰められたくないんだな。はい。よしよし、ようやく素直になったな。素直な霊夢が私は好きだぜ。そんな霊夢に、罪悪感を吹き飛ばす、魔法の言葉を教えてやろう。どんな言葉？初手切るされた、青がすべて悪い。やっぱりインポスターの思考って、楽ね。キルすることには頭使うけど、人数減らせばいいわけだからね。押して水色から援護出してるわよ。これに便乗しない手は、ない。グルートライン繋ぐ、絶好のチャンスね。レッツ、便乗。まあ、ここまで仕掛けば私の黒濃度も、少しは下がるだろう。逆に水色の、黒濃度が上がっちゃったけど。どうせ陣営違うし、ま、いっか。あとは水色に経路を伝えれば、時間軸的には問題ないはずだぜ。一貫して、コミュ、ストレージ、カフェ、医務室前って、言ってるしな。カメラついてるのも見てるし。正直に話せば、分かってくれるもんだね。ああ、人間ってやつはどうしようもねえな。ほんの少し、嘘と真実が混ざっただけで、もう周りが見えなくなっちまうんだからな。しかし、野良村だってのに、割と詰めてくるの上手な人もいるのね。この中なら、白、ピンク、茶、あたりは上手だな。けど何より、相方の黒が黒域にすら入らない、完璧な立ち回り。ほんと、心強いぜ。安定のなすりつけ。もう怪しくなくても、ナチュラルに登場してて、ぐさっ。誰か起きたな。モンブアスあるある。一人起きて7人二郎盤面。どうせキルは、相方任せなんだろ。もちろん。だから、どう動こうと私の自由。さて、左に行きますかね。完全にお散歩気分でぐさ。あれ？水色に怪しまれてる？多分違うだろ。ほっとけ。そうね。もう水色に、用はない。霊夢も、フェイクタスク上手くなったな。言ってる時点で、フェイクタスクしてるようなものだからね。人生フェイクタスクとか嫌すぎる。暇すぎるから、カメラ見とくか。みんな頑張ってんな。本当に何もする気ないんだね。私が動いて、うまい相方に迷惑かけたくないからね。物は言おう。おや？ドア閉め？俺は、相方さん動いてそうですね。いや、サボム変わんのかい。いや、直したら負けのような気がする。やはり生まれついての、インポスター思考。やはり動いてましたね。水色発見は、正直あり。この言い方、アドミン見せたな。カメラもついてる。経路や証言は、正直ありのままを言った方がいいな。白がカメラを見てたのは確認済み。そこで白を出せるのは、分かった上で、あえてすぐには白は出さない。期待値を明確にしてから、白を出す。
じ打ってて、っていう感じで、ラグっぽさも演出します。入るためとオレンジに過去のキルを匂わせるための発言だから、この状態だと黒模様着の位置から外れないけど大丈夫だと思うけどね。前から結構な白位置確保してたし。オレンジ連れろー、連れたありがとうオレンジ、君の犠牲は忘れない。どうせ次の画面ではもう忘れてる。さあ、やっちゃってくださいよ黒さん。あなたのために用意された舞台ですよ。5番ザメ感半端ねえな。何を言っているんだマリサ君。世の中勝てばいいのだよ。勝てば、クソみたいな理屈だが、間違ってはいないんだよな。おっとっと、なんかバグってる。完全勝利。相方さんのナイスキルで勝利することができました。霊夢の議論運動や議論姿勢も良かったと思うぞ。この動画が良かったらチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。またTwitterのフォローもよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。